どうせなら指定席のあれにしといてね、稼げる方のがいい気もするし、不思議だ、とにかく不思議だ、って言いながら海のそばをそっち側からも歩いていけんの、あ、そっちも海沿いずっと歩いていけるんですね。せっかくだから海沿いずっと歩いていきましょうか。あれ伊勢湾フェリーじゃないよな。なんかフェリー来てません、ね、何のフェリーだ。書いてある、書いてない、ただのデッキだ。書いてないな。こういう時一度ハンディカメラ持ってると楽なんですよね。ズームして見れますからね。肉眼じゃ全然見えないこの大きさですからね。よいしょ、あとかだ。海沿いを歩いてくこと、歩いていくと真珠島を、これが三木本真珠島ですね。いわゆる丸い真珠の養殖にね、初めて、世界で初めてだったかな、世界で初めてだったよね、成功したよっていう、ところなんですよね。だから多分ね、三木本さんはすごい稼いだってしょうね、すごいでしょうね、なんて言ったって、ほぼほぼパールと呼ばれるものはどんと三木本さんですもんね。すごいよね、そう考えると。で、まあちょっと大回りです、まあいいや、40分までね、時間もありますしね。電池だけまた交換しないとか。で、フランス騎馬があって、これは観光船なんでまた別ですね。真珠島とか鳥羽湾巡りができるね。いろんな観光船も走ってるし、向こう側の方は何だったっけ、市の、定期船、東志島とか上島とか行くやつが走ってたりとか、これはぐるっと回ってイルカ島とかの方に行くのか、あ、こんな感じで回っていきますよってことになりますね。逆光になってるな。よし、でこれ2000円ってことなんですけど、今回はね、イラゴの方に渡らないといけませんから、もうちょっと奥島巡りができる1800円のプランが決まるんですね。で向こう側が新宿港で、新宿がいろいろと学べるようになります。こんな感じでね、東志島と上島に行くやつはこっちからは出てないのか、もう出てますよと。一回東志島行ってみたいんですけどね、行ったことないはずなんですよ。少なくとも記憶のある中ではなくてね、ただ一応うちのルートらしいんでね、母方の方ですけどね、父方は関の方なんで、向け側ですね。ああ、かしこしまいっぱい走ってくる。で、ここまで歩いてきたら、またパール館と、商店街みたいなのが出てきて、で、鳥羽水族館と。で、奥にいるのが伊勢湾フェリーですね。あ、もう着岸してるから、瀬戸岸してるから、行ったら乗れそうですね。早めに行っても。で、いろいろ船も止まってます。アトラクションのとか聞こえる。あ、そうか、もう開園してますもんね。鳥羽水族館も。まあ、鳥羽水族館もでかいですからね。
なんか世界でも有数の、なんだっけ、飼育頭数が世界一なんだったっけ。なんか、とにかくすごいんですよね。まあ、有名ですもんね。あと、なんだっけ、ジュゴンか。ね。ジュゴンの飼育に成功してる、なんか世界に3国ぐらいしかないっていうやつとか、まあいろいろと、あと何だったっけ、ネット界隈だとあれか、ダイオウグソクムシでも有名になりましたしね、うん、あ、こんなところとかでなんか海鮮丼とかも食べれるんですけどね、まあ、せっかくだから持っちゃう、まどか。いや、ちゃんとしたガチョンのパートですからね。そうだね。休憩しなかな。で、伊勢湾フェリーは、あとラッキーですね。ちなみにここからね、季節始まりますけど、ずらーんと奥まで全部一つの水族館ですからね、すごい規模がすごいよ。伊勢島は3つでかいのがあったんですけどね、こことあと伊勢シーパラダイス、昔の二見シーパラダイスですね、あそこはアザラシが有名か。ね。とかあります。あと昔ね、以前はマンボウで有名なね、島マリーランドっていうのも賢島の方にあったんですけど、あとはね、残念ながら閉館しちゃいましたからね。そう、意外と伊勢島観光、特に島っていう風に見てみると、あそこのマリーランドもなくなったんで、結構手数が減ってしまったんですけど、今逆に言うともう島スペイン村でね、行くしかないですからね。でも今島スペイン村がすごいですからね。トバアクアリウム、トバ水族館ですね。もうね、チラッと寄っててもね、いい気もしますけど、ここはもうチラッとじゃ絶対済まないところですからね。一日じっくりとかけて見れるナイス施設ですからね。よし、ああ、だから、ああ、そうか、駐車場に止めた人はこっちの方ずらっと来るからね。鳥羽水族館に行く人が多いですよね。で、違うの、うちは水族館じゃなくて、今日はフェリーの方に行かなかんねやから、よいしょ。あ、ちなみにそこが、お客さんが多すぎてなかなか取りにくいな。キャンバスは向こうに着くんだ。ちなみにそこが中野貿易ですね。ですから本当に実は近いのはこっちなんですよね。本当に特にフェリー乗り場ってなるとだいぶこっち側なんで、中野号まで来れればいいんですけど、ただ特急ね、止まらないんで、普通列車がもう1時間に1本あるかないかなんで、結局まあ15分ぐらいかな、歩いた方が早いよっていう元もこんなやつですね。で、ここかな、この奥だったかな。あ、もうこっちは全部満車なんだ、すごいな。で、駐車場は800円、
なんか一人で来るなら、もう全然電車の方が便利かな。今スペイン村も。まあ一泊無料駐車場ないか。こっちがフェリー乗り場。よし。あった。来た。ミラモ。これは静岡東京方面なんかでっかく出てるな。すごいな。まあ確かにそっち方面やけど。